はい、まずはこちらのお店ですね、天禄うどんさんもいいですけど18番さん、はい、こちらね朝ね、4時59分からやってるという素晴らしいお店ですね。今もお昼なので、ワンコインランチと、安いなぁ、そうめんと何ですかね、うまからイカのうまから丼というやつをやってます。はい、ここはね朝来るのもいいんじゃないでしょうかと思います。じゃあ続いていきます。左側が大阪暮らしの今昔館というやつですね、はい、昔の大阪の街並みを表現しているというやつでございますが、行ったことはございません私。天狗のこの角をですね、左にちょっと曲がってみましょう。相変わらず春駒さん大人気ですね。寿司本さんでご飯食べようと思うと、休んでました。残念ですね、寿司正さんでご飯食べようと思ってたのですが、お休みでした。スシローできてるし、すごいな。丸なんずし、はい、天満の駅の方に近づいてきております。前紹介しましたね、北九州ラーメン石田一里。はい、大衆酒場七福神さん、いつもいっぱいですね。はい、前ね千里中央店を紹介した明石屋さんはこちらの方にあります。やってんのかな。
天神橋商店街に戻ってきましたが、ちょっとね逆方向も行ってみましょうか。はい、 ありがとうございます。